アロハー、こんにちは。 DJ ソアライズベロージャム TV ファイナルファンタジーレコードキーパーやっていきたいと思います。はい、2月14日バレンタインデーってことでガチャやっていきたいと思います。はい、バレンタインセレクションですね。ちょっと一応メンバー今回ラインナップに入ってるやつチェックしてみましょうか。セーラちゃんなんですけど、持ってるのが覚醒、星6戦技も持ってます。あ、星6戦技持ってないか。それはまあ出てないのか。これか。あれ、星6戦技って出てないんですね。セーラちゃんは、あ、プロシーズ閉鎖持ってるっすよね。持ってるっすよね。で、超絶2個持ち、いいね。自動回復2000ついてるやつ。ブレイブ、セーラちゃん持ってます。で、ヒルダちゃんも星6戦技持ってます。で、超絶覚醒は持ってないですね。まあ、超絶今回ラインナップリジェネガのこの超絶入ってると思うのでゲットしたいですね。はい。で、リルムちゃんも結構鍛えてるんですけど、リルムちゃんはこのラインナップに入っている超絶3ドリーミーポーション、これはゲットしたいですね。で、星6戦技持ち、覚醒持ち、超絶1、2持ってます。レジェマテ全部揃ってないですね。そう、ヒルダちゃんたちのレジェマテはどうだろう、持ってますね。で、セーラちゃん1個持ってないですね。短縮系ですね。お歌さんのユーナ様なんですけど正直チェインだけなんですよ、持ってないの。なので今回のラインナップもちょっとユーナ様は出てほしくないなっていうところありますね。キャラ ID ユーナさん並べてます。イリスちゃんなんですけど、イリスちゃんちょっと今回おまけでトリニティサポートプロシェルヘイスト、これゲットしたいかなと思ってます。なのでイリスちゃんのこのリジェネがゲットしたいかなと思ってます。覚醒も欲しいっすね。持ってないっすねおしっと。あとポルムちゃんですかね。あとラインナップに入ってるのはポルムちゃんとかは、フォーはローザがいるんでね。あ、じゃあポルム、まあ星6戦技は持ってないですね。もてか超必殺しか持ってないですね。まあ未所持だったら嬉しいかなっていうのはあるんですが、正直多分スタメンになることないと思うので、英子ちゃんもラインナップ、僕ちょっと勘違いしてて英子ちゃんのおまけプロシェルかと思ってたらあれでしたね全然違いましたね。僕全然気づいてなかったです。カリバッツさんコメントで教えてくれて、それまで全く気づいてなかったですね。完全エイコちゃん狙いでいたんですけど、エイコちゃん覚醒2個持ちなんですよね。で、超絶1個持ってるので、まあ、エイコちゃん未所持ゲットできたらなと思うんですけど、エイコちゃんのこのプロシェルヘッスを欲しいですね。じゃあ行ってみましょうか。はい、来たバレンタインセレクション、まあ、イリスちゃん狙うは、まあ、イリスちゃん、ヒルダちゃん、リルムちゃんですかね。この前3つ欲しいですね。まあ、セーラちゃんも欲しいですね。で、セルフィーちゃん持ってるので、セルフィーちゃん紹介しなかったですね。セルフィーちゃんもプロシェル平成を持ってるんですよ。ユーナ様も持ってるので、まあ、エイコちゃんこのリジェネがいいですね。リルム、ああ味方全体ショー、リルムちゃんのこのレジェマテもいいですね。でも星5はちょっと出て欲しくないっすね。星5はそしたらリルムちゃん狙いになっちゃうっすね。まあ、正直もうなんだろう、まあ、こういうのバレンタインプレゼントってことでちょっと、お、音楽いいっすね。ちょっといいの出てほしいっすね。ちょっと虹1個とか勘弁してほしいっすね。あと被りは絶対こういう時引きたくないっすね。一応ジェム補充してあるので、星5だったらもう本当にリルムちゃんのみでお願いしたいっすね。でも超絶だったらエイコちゃん、セーラちゃん、リルムちゃん、ヒルダちゃん、イリスちゃんで行きたいですね。選べるリストはもうすぐこのまま取るんで、イリスちゃん狙い行きますね。イリスセット欲しいですね。まあ、そんな感じでちょっとこののんきな気分で行きましょうか。メロジャム TV DJ ソアライスバレンタインデー企画ってことで、優しい音楽だな、いいな。行きましょうか早速。いやー、ここミラボ3つとかで3枚抜きしたいっすね。まあ、リルムちゃんドリーミーポーション欲しいっすね。超絶3ミラボ3つ、おー1個来てる。
うわー、この虹一個はほんとなんだろう、うわ画像覚えてないな。リルムちゃんで欲しいですね。リルムセットが一番嬉しいですね、個人的には。タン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 、あ、おまじないすんの忘れてましたね、ハワイ語で。それでは行ってみましょうか。ホロイムはレッツゴーみたいな、レデゴーみたいなミス。うわ、ユーナ様っすねこれ。これユーナ様じゃないですか、この杖は。イリスっぽいっすよね、イリスっぽいっすよね、一番頭にあったやつっぽいっすよね。オッケー、イリスちゃんゲット来たぜ。やっぱこれユーナ様でしたよね、やっぱりユーナ様、ユーナ様持ってるんすよ。オッケー、まあ、これ持ってるんすよ結構。そうそうそう、まあ、プロシェルヘイスが優先って感じでイリスちゃんですね。ってことでイリスセットゲットできましたね。そう考えるとイリス取るって言ってたんで、まあ、宣言通りっちゃ宣言通りですね。イリスセット、イリスセット覚醒確定、オッケー、いいんじゃないでしょうか。イリスちゃん、イリスちゃん強化できたんじゃないでしょうか。いいっすね。オッケー、見てみよう。イリス超絶で、モーグリケアル出た時も結構使ってたっすね、リジェネが。短縮、あ、ヘイストもついてる。あ、これも悪くないですよね、緊急事態用。戦闘不能から回復、しかもヘイスト、味方全体大回復、また味方戦闘不能の場合は回復させるっすもんね。で短縮、自身短縮、緊急事態にはいいかもしれないですね。リジェネが3ターン短縮、短縮系もいいっすね。で星6戦技、バーストも悪くないですよね。そう考えると踏みとどがないな、イリスちゃん踏みとどないっすね。バリア付き、イリスちゃん強化できたぜ。マテリアはちょっと、イリスちゃんってフミトと覚醒のみなのか。超必殺 50% なんちゃらこんちゃら、もう一回放つ白魔法、え、モンクアビリティ、へえ、なるほどです。覚醒あと、まあ取るとしたら覚醒取れば、まあ、全部狙える感じはありますね。オッケー、嬉しい。15強化ですね。15は結構なんだろう、揃ってきてるな正直。シンクロ2個持ちですからね、なんだかんだ。オッケー、ちょっと待ってよ、まあ、一応さっきセルフィーちゃん紹介してなかったから、セルフィーちゃんもちょっと紹介チェックワンツーしましょうか。セルフィーちゃんも結構揃ってるんですよ実は。一番最初にプロシェルヘイスが取ったのセルフィーちゃんなんじゃないでしょうかね。ムードメーカー、あ、それだけっすね、コンプリートできるっすね正直。セルフィーもまあ時が来たらレンズ交換でもいいかなと、そんな行き急がなくてもいいかなって感じですね。オッケー、まあ、そんな感じで今回はイリスちゃん、はーい、強化できました。いや嬉しいっすね、獲得済み。あら可愛い、グラディオスの年の離れた妹、ノクティスとは幼馴染のような関係であり、彼に対して淡い恋心を抱いています。可愛いですねイリスちゃん。せっかくなので強化できるところ強化してあげようかな、ご褒美。化粧水割と使ってるな、でしたね。レコードダイブはさすがにちょっとまだいいかな、時が来たら。レコードボードまあ出てるかどうかまだ分かんないですけど、まあ、そんな感じで今回はイリスちゃん強化できました。ありがとうございます、ご視聴ありがとうございます。まあ、バレンタインプレゼントってことでイリスちゃんからのセットですね、星6戦技プロシェルヘイス画と超絶ゲットできたので、まあ、いいんじゃないでしょうか。はい、そんな感じで今回はメロジャム TV 久々のガチャ動画でしたが、ご視聴ありがとうございます。これからも頑張って、最近はちょっと毎日更新頑張ってるので
見ていただけたらなと思います。チャンネル登録してくれるとめちゃくちゃモチベーションアップになりますので、ぜひよろしくお願いします。 DJ ソーライズでした。サンキューマンハロー。